ブラウン、久しぶりにブラッシングしよう。はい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 。よし、左側向いていい。はい、オッケー。いい感じ。よし、ボサボサになってきたね。けどね、もうすぐトリミングいけるからね、楽しみだね。いや、こんだけ長いとね、ほどいてもほどいてもボサボサですよ。根元がやっぱり絡みが取れない。でやっぱり根元の方をこうブラッシングしようとするとキャンって鳴くんだよね。痛いんだろうね。やり方が悪いのかな。ごめんね。君の絡まりは相当被害が大きくなってしまっている、ね、しかもこれ痛いよな、このブラシ。これ触るとね、ほんと痛いもん、自分が。この間こう片付けようとして爪の間にこれが生えてきて相当痛かった。チクチクチク痛いやつ。どうだいラン君。もう顔の周りとかね、もう溶かしても溶かしても、あ、目の周りもね結構黒くなってきちゃったから後で拭こうね。よし、根元からしっかり溶かしてあげる。それがブラッシングだ。モフモフなっちゃったね。モフモフ犬として生きていかなきゃいけないね。モフモフ犬、みんなをモフモフで包むよ。いいね、いい子だ、いい子だ。やっぱりこう表面から溶かしてもダメだよな。ちゃんとこう分けてスライスを取って根元から溶かす。美容師のねブローと同じですね。分け取ってブラッシングをする。一段一段ね、こうしっかり分け取ってあげるんだよね。そうしないとしっかり根元まで溶かされないからね。ブラウンをね、根元からしっかりきれいにしてあげたい。そんな思いからこの方法が思い浮かびました。やっぱほんのちょっとやってなかっただけでぐちゃぐちゃぐちゃってなってるね。やったと思いきややっぱり根元からしっかり溶かされてなかったりするから、ダマがなんかできてたりする。あ、ここもやっぱり首周り結構被害が大きいですね。あ、ここひどいね。痛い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 よ。あ、痛いですよ。いいね、いいね、いいね、いい子だ、最高だ、最高だ。本当にいい子だね、フランは。こんなモフモフなのはね、ちょっと大変だよね。痛くないかい、大丈夫か。根元からしっかり絡まっちゃってるな。しっかり溶かしてあげるね。痛くないかい、大丈夫か。どうなのか。やっぱりね、右利きだからこっち側はきれいにできなきゃこっちがやりづらいよね。よしよしよし、絡むよ。根元からしっかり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 。どうしたんだい、どうしたんだい。いいね。どうしたんだ。よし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 。もうね、しっかり溶かしてあげないと。よ
シャンプーしてあげたいね。よしよしよし、だいぶ綺麗になってきたような気がする。表面は綺麗なんだよね。けどめくるとやっぱり、あ、ごめんね、ごめんね、痛かったね、暴れないで。あ、いいポジションだ。そっちが動くとね、溶かせないんだね。こうぐらいしっかり溶かせる。はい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 。お腹やりたいんですけど、いけますかね。横になっていただくことってできますか。はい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 。いいねいいねいいね。かわいいねかわいいね。頭もねしっかりやってあげたいけど怖いよね。しっかりめくって手元が、あ、ここ絡まってますね。絡まってるところをやっぱり解こうとすると痛そうだよね。わあ、暴れないで。はい、バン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 よしよし、しっかり溶かそう。根元からしっかり溶かそう。君のこと、あ、この辺やばいね。大産地だ。毛が密集してるもんな、ここら辺。ワオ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 。うん、これ片手でこう抱っこしてやるとおとなしいんだけど、やっぱり片手だと表面しか溶かせないから内側の方ね全然溶けてなかったりするんだよね。寂しいね。世知辛いね。いい子だね。けど痛いよちょっと。いい子だいい子だいい子だ。はい、お腹回るぞ。うわ、お腹やばいね、絡みが。お腹擦れるからね、毛が動くんでしょうね。しっかり溶かすよ、根元から。お腹の毛しっかり溶かすよ、根元から。かわいいね。ブラウンやっぱりかわいいね。よし、もう毛だらけになってきてた、ブラシが。その分ねしっかり溶かせてるってことだからね。ブラシに残った毛は君の喜び。難しいね。お腹の毛はなんか細いんだよな、他のものに比べると。だから絡まりやすい傾向がありますね。あ、痛い痛いよブラン。よしよし、こっちが OK。 手が反対側いけるかい。いけるよ。ゴロン。こっち側に回転できないんだよね、君は。どうしようかな。どうしようか。難しいね。こっち側のお腹ができない。お腹をほぐすと全体的にきれいになる。しっかりお腹溶かそう。そうすれば全身がきれいに
くよ、お腹見せてよね、お腹の毛をしっかりほぐそう、僕らはお腹を待っている。はい、お腹見せて。いや、ほぐしてもほぐしてもね、キリがないよ。どんどんね、ここの毛は密集してくるから、その分絡まりがほどけてる証拠ですね。嬉しいね。うわ、毛がみっちり埋まってきた。どうしようかな、左手でやろうかな。こっち上げて、こうやってんだよ。痛くないかい。あ、ちょっと暴れてる。左側面ね。はい、痛くないかい。左手でやるのは大変だよ。お、リラックスしてリラックスしてますね。一斉だ。毛を持ち上げて、そこの根元をしっかり溶かす。それが重要だね。美容師やっててよかったよ。美容師でなかったら、もしかしたら君のことをきれいにしてあげられないかもしれないからね。ほいほいほいとか。いいねいいね。根元からしっかり溶かすと。今のやり方痛い？やっぱり多少なりともね、こう力強さがないとほどけないんだよね。難しいよね、そのさじ加減が。だからといって強くやりすぎるとキンキンってなっちゃうから。痛い？大丈夫？こんなもんですかね。いい感じだよ。お腹も結構いい感じじゃないですか。逆さになって。これお腹見せたよ。お腹を見せてよ。早く見せないときれいにならないよ。片方だけがきれいになっちゃうよ。左半分は絡まりまくり。どう？お腹の調子はどうですか？お腹のほぐれ具合。左側がな、ブラッシングが難しい。奥が深い。今度ね、トリミング行くから、そのトリマーさんにその極秘技をね聞いておきたいね。そうすればこういうお家やるときもね役に立つから。もう綿あめみたいになってきちゃった。裏寝ちゃうし、裏寝ちゃうとな、お腹見せてくれないからな。ほら絨毯みたいにして。いいねいいね、かわいいね。よし、おい、お腹見せてね。あ、どうしたの？どうしたの？自分が毛かじってた。かゆいの？どうした？かゆいのか？しっかり根元かいとかないと。やっぱりかゆいんだろうな。こんだけ毛が根元にさ密集してたら。ごめんね、こんなにロン毛になっちゃって。毛切れないんだよまだ。よし、こんな感じかな。ほら、もふもふになりました。絨毯のように。ふわふわふわ。顔はねちょっとまだやってないんですけど、あとでね
目の周り拭こうね。はい、そんな感じでお疲れ様でした。ほら、バイバイ。